先に登っていいってお話だったので登っちゃってます。あのこっちに溜まるのがと不思議ですよね。不思議です。いやまあそうじゃなくておそらく何箇所も詰まってんじゃないかなっていう予想ではあるんですよね。まあそうじゃないとちょっと説明がつかないような怪奇現象が今まああの詰まりが2箇所あったからって感じですね。これはこのパターンは。けど私からするとやりやすくなってよかったです。あ、そうなんですか。そうですそうです。こっちに上がってこないとそっちで上がってきちゃってもし溢れたりしたら、あ、そうですよ。すごい大変なので、すごい大変っていうか油まみれになっちゃうんですよね。多分今減ってきたかな。あ、そうですね、減ってきてますね。まずこの状態にしたいな。減ってきましたよね、多分。あ、減ってきました。明らかに水が排水管に向かって動いてる。よいしょ、とりあえずそれでよしで、
まあ、なんかストーンといったような。あー抜けてる。そっちに抜けてます？お風呂。こっちの水は出てないですよ。出てない。あーやっぱり2箇所詰まってるんだな。上がってもないですよね。上がってないです。あーよかった。まだあの中途半端にあの油を除去しているだけなので、これからちょっと台所の方を仕上げに入るって感じですね。
でつながってると思うので、あの一緒くたになって台所より先で詰まっちゃうとこうなっちゃうんですよね。で低い方低い方に流れてって、あどんどんそこがあの低い、そっちが低いから流れてった先がここだったんです、はい、そうです。ただまあ詰まるのはちょっと大変だったかと思うんですけども、お風呂に上がってきただけだいぶマシですね。どこに、例えばなんですけども、その戸建てさん戸建てさんで作り方ってまちまちなんですよ。で例えば今回のパターンでこっちに例えばですよ、あのここが洗濯機だったりしたら台所より洗濯機の方が低いので、もう台所使うたんびに洗濯機から水が溢れるみたいな状況なんですけども、お風呂であれば多少ここの浴槽下エプロンのところに溜まってくれて、で浴槽の方にも溜まってくれて、でここの段差の分も溜まってくれるので多少猶予ができるので、あとポンプもこうやって設置ができたりするので、まだマシだったの。そうですね、まあ不幸中自体は良くないけど、あそうですそうですそうです、そうです、まあ良くないというかある程度は仕方ない部分なので、まあ詰まる前提としても結構ラッキーなパターンだったなっていう。ただまだ全然全開じゃないの、流れ方が全開じゃないので、うん、悪いです悪いです。なんで今からこのワイヤー何度も出し入れして、より油取り除いてあげて、正常な排水量になるようにやっていく感じですね。まあ、だいぶワイヤーの通りが良くなってきたので、どっかが引っかかってたから進んだり入らなかった。そうです、詰まりがあってこう筒の中で油が筒の中を塞いだってるような状態だったので、このワイヤーでその筒のその油の塊をコツンコツン叩いたりとか、水で今結構流れが良くなってきました。渦巻いて流れるぐらいにはなってきてるので、だいぶ安心できますね。これ本当ユニットガスから高圧洗浄入れて台所から吹いちゃった時、吹いたっていうか、こう水上がってきた時はおおマジかと思ったんですけど、構造が分かんないからなんだろう珍しいなっていう感じで。ではちょっと流しますね。台所は大丈夫そうですね。ちょっと次お風呂場行きます。じゃあ流します。特にそれまで、そちらは住まわれて40年ぐらいで、あれですよね、まあ、その間特に大きな住まいはなく、とりあえず施工後はカメラで一緒に見ていただいて、で油とかはもうほぼないような状態になってますので、またこれでしばらく大丈夫かなと思いますので、ありがとうございます。水が流れるのかって思ってしまう。なので次回まあ多分同じように使ってれば10年20年は持つとは思うんですよね。ただまあで詰まり始めるとしたらやっぱ最初ポポポポとか言うとか、なんかこう水が上がってきたりしたタイミングでまた業者さんとか呼んでいただけると
まあ、今回みたいなこうかなりお時間がかかってっていうよりかはスムーズにいけるかなとは思いますので、初期の症状を 見落とさないようにってことですね。まあ多分その数年前のこの上がってきたタイミングがちょうどそこから業者選定してやってればこんなふうにはなんなかったこんなふうにというか、まあ、だましだましそうやって使ってってたまにこう流れたりするときはあったりはするので、まあ、そこは本当ケースバイケースなので、ただまあ一種のその目安として考えていただければいいかな